GT500 の序盤戦、今19号車と37号車が TGR コーナー1コーナーで並んでいる。前に出たのは37、前に出たのは37、19号車が3番手にダウンしました。
ーナンバー23番松田杉雄がスロー走行だ。60番が入った。パナソニックコーナーだ。最終パナソニックコーナーで60番がまた順位前後を入れ替えました。今順位的にはクラスの11番手12番手争いですが、表彰台をかけた争いと言っていいこの今。さあランボルギーニが直線伸びるぞ。ランボルギーニ直線伸びる。前に出た、前に出た、松浦康介前に出た。さあそして今60号車の前に出るが、TGR コーナー1コーナーのブレーキング勝負だ。60が再び前だ。中山雄一根性を見せている。
中山雄一根性を見せまして、サイドバイサイドのバトル再び順位を取り返した。さあ、ノーシリが入ってきた。GR で入った、今度は GR コーナーで入った。ここで入れば勝てるぞ、ここで入れば勝てる。メインストレートまでに距離ある。今度は安田が入る。しかし立ち上がりは BRZ の方が速いはずだ。安田今度は抜けるか、どうだ BRZ。 さあ後ろから来た、後ろから来た。ターボパワーをお互い生かしながらもストレートスピードは GTR の方がある。さあそしてインガはこのパターンだったら勝てるんだが、まだ残り6周ある、まだ残り6周ある。さあ TGR コーナー、1コーナーでインを守れるか、守れるか。守った守った、 BRZ 守っています。さあもう完全にガチの勝負、ガチンコ勝負になっているトップ争い。でもお互いにちゃんと残している、お互いにちゃんと進むべき道、1台分は残してコーナリングバトルを繰り広げている。BRZ ちょっと差を広げたか、山内秀樹がちょっと差を広げた。安田ちょっとタイヤが厳しくなってきたか。最年少ドライバー同士の、さあこの GT500 のペアが第4戦450キロの99周を制しました。チェッカーフラッグ、GT300 今シーズン初優勝。ついに100戦目のメモリアルで
この仲良し2人組が勝利の雄たけびを上げます。